こんにちは、フラッター大学総長の慶坊です。フラッターの環境構築まで一旦終わりました。Mac の方はあれに従ってやっていけばいいと思うんですけども、Windows の方ももしかしたら今度動画出せるかもしれないので、まだできなかったという方はそちら今度出すやつチェックしてみてください。ということで、まあ環境構築終わった後すぐ開発に取り掛かってもいいっちゃいいんですけど、そもそも今回のこのフラッター大学のゴールとしては、自分でアプリを作ってリリースするとこまで持っていくと。いうところになっております。なので、それを挫折しないため、まあそして少しでもいいアプリをリリースできるために、まあ考えるべきことっていうのを確認していきたいと思います。この動画ね、アジェンダなんですけれども、まず何を作るか決めようっていうこと。二つ目が、リリースするために最小限の機能で作ろう。っていう話。で、三つ目がフラッターで得意なことと苦手なことを把握しよう。で、四つ目がアプリ開発の習慣をつけようという話です。ちょっと一旦パソコンからは離れて、まあその考え方みたいな話になるんですけども、ゴールとしては、なんかアプリ開発の教養になっただけで終わってほしくなくて、リリースまで持ってってほしいんで、まあそれのために割と参考になる考え方にはなるんじゃないかなと思うので、よければ聞いてください。まずですね、何を作るか決めようっていう話なんですけれども、当たり前なんですけど、フラッターアプリ開発をしていくのにこれから何を作るかやっぱ決めてからやってほしいです。僕のチュートリアルの内容を完全に真似して全く同じものを作るのだとやっぱり上達しないので思考停止で真似することになっちゃうと思うので、そうじゃなくてそれを見て自分なりに作りたいアプリに応用してやるっていうのをやってってほしいです。最初はそんなに大きな応用はしなくていいんですけども、文字を変えてみるとか色だけ変えるとか、まあそういうちっちゃいところから応用してって自分の作りたいアプリを最終的には完成させるというのを目標にしてほしいです。で、何のアプリ作ろうってまあいろいろ考えたりすると思うんですよ。まあその時にこれがね、自分が入ってる会社でやる新規事業とか、また起業して自分の会社を作って、そしてアプリケーションをリリースするみたいな話だと、やるべきことっていうのは結構マーケティング的にもたくさんあったりするんですよ。戦略的に 3C 分析とかペルソナ分析とかポジショニングマップを見たりいろいろあると思うんですけど、基本的に今回は自分の好きなことに関するアプリを作ることをおすすめします。というのはやっぱり全然自分の好きじゃない分野のアプリを作ろうとしても何のモチベーションも上がらないと思うので、やっぱ好きなことじゃないと続かないので、アプリも好きなものを作りましょう。ダンスが好きな人であればダンスに関係するアプリを作ってみるとか、料理が好きな人は料理を管理するアプリを作ってみるとか、筋トレ好きな人は筋トレアプリを作ってみるとか、まあそういった感じで自分の好きなことに関係するアプリを作ってもらえればと思います。まあそれが継続につながると思うんで、挫折しないという目的にもそれが大事なことかなと思います。二つ目が、リリースするための最小限の機能で作ろうという話です。さっきの話で何のアプリを作るか決めたとして、もしそのアプリが例えばインスタグラムみたいに結構機能がモリモリの写真の投稿機能があり、動画の投稿機能があり、そしてストーリーもついてて、みんなをタグ付けできて DM もできて、ストーリーでは文字が書けて顔にフィルターをつけることができてみたいな、もう全部の機能モリモリのやつを考えちゃったとしたら、まあそれをね、もし一番最初のアプリから全部作ろうとすると結構きついと思うんですよ。で、実際インスタグラム自体も最初から全部その機能が入ってたわけじゃないですよね。最初はただの写真が投稿できるアプリだったと言われてます。ということで、その最初にアプリを作るときにいろいろ考えは膨らんじゃうと思うんですけど、機能をあまりに多くしすぎるとリリースがなかなかできなくて、本当は3ヶ月でリリースしたいのに半年とか1年後になっちゃったりして、早く出してそしてユーザーに使ってもらいながらアップデートしていかなきゃいけないのに、そもそもリリースできなくて世の中に出せないみたいな、だんだんやる気なくなっちゃうみたいなことが結構ね、割と現実会社の現場とかでも起こったりすることなんですよ。で、個人開発ならばやっぱり給料も出てない状態なんで、開発期間が長くなれば長くなるほどモチベーションがやっぱだんだん下がってっちゃうと思うんですよ。だからもうできれば早ければ1ヶ月2ヶ月でアプリを作り切ってまずはリリースしちゃうと、でみんなに作ったよって言って使ってもらうっていう状態に早く入ってから、そのね使ってもらう人の意見に合わせて改善していくっていう、そういうステップを踏んでいく方がリリースをするっていう目標を挫折しないために重要な考え方かなと思ってます。で、この考え方っていうのは別に僕が考えた話でもなくて、リーンスタートアップっていうスタートアップ界隈で有名な本があるんですけれども、リーンスタートアップの考え方に基づいています。で、リーンスタートアップっていうのは結構スタートアップ
ップ企業のバイブルみたいな感じなんですけども、例えば、まああなたがね、こんなアプリあったらいいんじゃないっていうアプリを考えて、それを作るとするじゃないですか。でも、実際に出してみたら、なんか全然使われないとか、もうそれを思ってたのは自分だけだったみたいなことって結構起こり得るんですよね。まあそれは、まあしょうがないことなんですけど、もしその開発期間が半年とか1年で、1年かけて作って、でアプリ出した結果全然みんなに使われないみたいな結果だと結構悲惨じゃないですか。時間がめちゃくちゃもったいない。まあだけどそれが 1,2 ヶ月しか時間を使わずにリリースして、2ヶ月後にすぐにその他の人には使われないなっていう事実が分かったとしたら、まだマシじゃないですか。だから新しくスタートアップ企業がものづくりをするときには、最初から完璧なものを長い期間かけて作らずに、最小限のコア機能、ここだけは伝えたいみたいな大事なところだけを作って、まずはリリースして検証するというのがいいんじゃないっていう考え方、それがリーンスタートアップの本に書いてあることです。はい。でこの最小限のコア機能、インスタグラムだったら写真を投稿できるっていう機能、そこだけをしっかり作ったプロダクトのことを、そのリーンスタートアップの本の中で MVP って呼んだりします。で MVP はミニマムバリアボープロダクトの略なんですけれども、最小限の価値を持つ商品っていう訳になりますね。さっきのインスタグラムの例で言うと、まだストーリーとかコメント機能とか DM 機能とかはいらない、コア機能だけでしっかり集中して、そこのクオリティだけ担保した状態でリリースされた状態、それが MVP です。その MVP を短期間で作って、早めに世に出してユーザーに使ってもらって、そこで得た事実を活かしてアップデートをかけていくっていうのがリーンスタートアップのね考え方です。細かい話はリーンスタートアップの本を概要欄に貼っておくので読んでください。でこの MVP をまずは作るわけなんですけども、皆さんもね MVP を作るために、考えを整理するために使うのがリーンキャンバスっていう、なんかボードがリーンスタートアップの本にね紹介されてるんですけど、今表示するんですがこんな感じのやつです。で僕もグラフィティっていうスタートアップにいた時に、まあこういうのを使ったりして会社のねメンバーがしてたんですけども、あの今回僕はオンラインサロン、 K-Boy のアプリ開発のオンラインサロンを作る時も一応ここに書いて整理したりしました。まあそれを今貼っとくんですけども、課題として、まあターゲット、そのオンラインサロンに入ってくれるターゲットとしては、アプリ開発の勉強の仕方がわからない、やる気が出ない、ちょうどいいスクールやサロンがない、まあそういった課題をね抱えている人が想定のターゲットです。で丸2番が一番右の方ですね、顧客セグメント、どんな人がターゲットなのかということで、一旦アプリ開発をしたい大学生やエンジニア、そしてエンジニアに転職したい人っていうのを想定するそのターゲットとして定めました。その人たちはその丸1で言ってる課題を抱えてるんじゃないかなというふうに、まあ仮説を立てています。で、丸3に、まあ独自の提案価値としては、やっぱり既存の、例えば勝俣さんの雑食系オンラインサロンとか、例えば龍拳さんの人生逃げ切りサロンとか、まあそういうのと同じになっちゃったら、僕のところに入る意味がないわけですよ。ということで、K-Boy のところに入る独自の価値っていうのと、K-Boy 自身が自らコミットすること。まあこれは独自性ですよね、明らかに。そして、教材が充実していること。これが、フラッター大学につながるんですけど、三つ目にプログラミングスクールより安いこと。まあこのような価値を自分で設定しました。で丸4はそのソリューションとして、まあここでオンラインサロンを作るっていうソリューションが初めて出るわけですよね。でだからアプリ開発であれば、まあアプリを作るっていうのはなんとなくあったとしても、ここでアプリを作るっていうソリューションにならないパターンもあったりするわけですね。なんかそもそもアプリじゃなくてよくねみたいなところに立ち返ることもあったりはします。でも今回はまあオンラインサロンを作るっていうことを、まあ自分で整理するためにここに書いたんですが、まあ結局オンラインサロンでいいかなっていうふうに整理できました。まあこんな感じでですね、ここまで詳細に整理してからアプリ開発をしなくてもいいんですけど、自分の作りたいアプリを整理して、ぶっちゃけ誰かの課題解決するかな、使ってくれる人いるかなみたいなところを事前に自分の中で整理するために、こういうリーンキャンパスを使うっていう手法は結構ありなんじゃないかなと思います。で、三つ目に、フラッターが得意なことと苦手なことを一応把握してからアプリ開発を作りましょうという話です。僕の盆栽プログラマーの動画で何回か喋ったことあるんですけど、やっぱり言うて、Swift とか Kotlin とかのネイティブのアプリ開発の方ができることは多いんですよ。というのは、もちろん iOS は Apple が作ってて、Swift は Apple が作ってる言語なんで、まあできる人は一番 Swift が多いわけですよ。フラッターは Google が作ってて、違う会社なわけで、やっぱりできることっていうのは差がね、出たりします。でも Android の場合は、Android も Google、フラッターも Google だから、できることは多分多いんじゃないかなというような予測ができたりしますよね。で、まあ実際にもそうで、例えば iPhone の場合、AR 機能だったりすると、そのフラッターだけではできなかったりします。iPhone の AR 機能を呼び出すブリッジコードを書いてあるライブラリを使ったりして AR をやったりとか、NFC タグ、なんか、ピッてタッチする機能とか iOS アプリ実装できるんですけど、まあその機能もハードウェアの機能なんで、 Swift のコード読んだり Java のコード読んだりみたいな感じで、それぞれブリッジコード書いてある
ライブラリを使うみたいな形になったりすると思います。こんな感じでそのハードウェア iPhone 独自の機能とか Android のハードウェア独自の機能とかっていうのはフラッターだけでカバーできてないところがあって、まあ、誰かがそれを呼び出すフラッターのためのライブラリを作ってくれてると助かるんですけど、それがもしなかったら自分でそれを書かなきゃいけなかったりするので、ちょっと効率が良くないんですよね。という意味ではそういったハードウェアの機能をもりもり使う、さっき言ったようにこれがコア機能、 AR がこのプロダクトのコア機能だみたいなアプリを作るときにフラッターを選択するっていうのはあんまり得策ではないかもしれません。だからフラッターが提供してるのはその独自の描画システムって、この前の盆栽プログラマーの動画で言ったんですけど、その描画に関してはフラッターが独自でやってて結構優秀なので、基本的なねアプリでできるようなその文字を投稿して画像を投稿してそれをみんなで見るとか、まあそういった基本的なアプリでやるような機能であればまあ完全にフラッターで大丈夫なので、まあそういったところをしっかり頭入れて自分の作りたいアプリがフラッターでやるべきなのか、まあフラッターはぶっちゃけやめた方がいいのかみたいなところも一応整理してから進められるといいかなと思います。はい、目的がフラッターを学習することであればあえてここは AR とかを選ばずに何か筋トレを管理するだけのアプリにするとか、まあそういう選択を取るっていうのもここでありだと思います。でですね、最後にアプリ開発の習慣をつけようという話なんですけども、まあねちょっとメンタルの話なんですけども結構大事だと思ってるので今回だけ言っておきます。7つの習慣っていう有名な本があるじゃないですか。ちょっとね概要欄に貼っとくんですけど、その7つの習慣で言われてる中で、そのいつも皆さんが絶対やるっていうのは緊急度の高くて重要ようなことからやっていくと思うんですよね。その4つのね窓みたいのがある中の緊急度が高くて重要なことをやっていくわけですよ。だけどこのアプリ開発っていうのは多分あなたにとって緊急度は高くないんですよ。でも重要なことではあると思うんです。あなたのキャリアにとってとか、まああなたの生活を豊かにするために重要なことだったりすると思うんですよ。その緊急度の低くて重要なことをいかに習慣化して、日常に溶け込ましてアプリ開発をやっていくかっていうところが、例えば3ヶ月でリリースまで持っていくのに重要なことだと思います。なので詳しくここで習慣化の話はしないんですけども、7つの習慣に書いてあるようなことを参考にですね、既存の習慣に結びつけてアプリ開発を毎日できるようにするとか、歯磨きの前に絶対15分はアプリ開発するとか、なんか朝起きたら20分は絶対やるとか、なんかそういう感じで自分の生活のリズムの中にアプリ開発の時間をしっかり設けて継続的にできるような習慣設計っていうのも重要だと思いますので、やっぱリリースまで持っていきたい方はねそこを頑張ってやっていきましょう。ということで今回の動画は以上になります。はい、まとめると、なんか自分の好きなことに関するアプリを作ろうという話と、リリースするために最小限の MVP をまずは作ってリリースをしようで、3つ目がフラッターでできることできないことを把握して、その上で作りたいアプリを作る、そのアイデアの参考にしましょう。で4つ目に、やっぱリリースまで持っていくのにやっぱり習慣が必要なのでアプリ開発習慣を身につけましょうという話でした。次回以降ですね、まずは次回は予定ではフラッターアプリ開発の全体像を学んで、次にいろんなマテリアルコンポーネントをね紹介して、で実際にいろいろね使っていくっていう風な動画を今後作っていきたいと、まあそこから本番なんですけど、まあ今回それをやる前にしっかりリリースまで走り切るための考え方みたいな話を一回させてもらいました。まあ基本的には技術的な話をするんですが、アプリ開発をして、そしてアプリをリリースするっていうゴールを達成するために、まあ重要なことに関しては動画にしていくというスタイルがこのチャンネルなので、面白いと思った方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。アプリ開発のサポートに関しては K-BOY のアプリ開発サロンというサロンでやってます。はい、ちょっと今定員を100名限定にしてまして、今100名満帆になっちゃってるんで、5月いっぱいは追加募集はしないかもしれないんですけども、また6月あたりから体制も整ってくると追加募集がかけれると思いますので、一人で頑張れないという方とか、質問をね僕にしたいとか、他にも今サロンの中に結構フラッターできる人いるんで、そういう人にも質問を答えてもらうとかね、まあその切磋琢磨する環境に入りたいという方はサロンの入会もね来月ぐらいから追加募集しますので、ご検討ください。ということで終わります。では。